どうもバーマーモスの田中です。というわけでですね、今日は大体ですね、バーを経営してランニングコストっていくらぐらいかかるんだろうかというようなお話をしたいと思います、ね、最初にいくらぐらいかかるかっていう、イニシャルコストですね、一番最初お店の、開業するのにいくらぐらいかかるかっていうような話はですね、ざっとですけど以前したことありますんで、それはそちらを見ていただければと思うんですけれど、今日はですね、このランニングコストですね、月々にかかる経費についてちょっとお話したいと思いますね。で、ここ手元にね、こうやって大きな紙があるんですよ。これ僕が確定申告の時にですね、いつも使うひな型なんですけどね、このずらーっとこう経費が書いてあります。ずらーっとこれ全ての経費なんですけれど、それをまとめているような紙ですね。で、この中からですね、お店のランニングコストですねについてちょっと抜粋したのがこういう感じですね。ざっとこう書いておりますけれど、これについてちょっと説明したいと思いますね。で、お店をやってたら確実にかかるものもありますし、これはね、ランニングコストと言えないものとかね、いろいろありますので、ちょっとお話したいと思います。例えばね、この水道代なんかも絶対ですよね。水道代、ガス代、電気代、いわゆる水道光熱費ですよね。これは当然毎月確実にかかってきます。それとですね、設備代なんですけどね、うちがですね、食洗機とか冷凍冷蔵庫なんかはね、リースでしておりまして、それをね、この設備代という形で僕は入れてるんですけれど、そういったそれもね、毎月確実にかかってしまう経費なんで、一応ランニングコストということで、入れておりますね。あと組合費ですよね。皆さんもね、その飲み屋街とか商店街なんかでするとね、どうしてもそこの、商店街の、組合費として毎月いくらか納めてるかと思うんですね。そういう組合費っていうのもあるんですよね、ないところもありますけどね、もちろん。でですね、レンタル、備品というかですね、レンタルに関するものですけれど、おしぼりとかですね、うちもずっとおしぼりをレンタルしております。1本10円ですかね、おしぼり台ですとか、マット台ですね、マット、階段の上り口とかね、踊り場とかトイレとかにマットいろいろありますけどね、こういうのをレンタルしていつも掃除して持ってきてもらったりしてます。で、あとモップ台ですね、モップ、ダスキンとかね、そっち系ですけど、床を掃除するためのね、モップですとか、あと、何でしょうかね、トイレの手拭き紙の補充なんかもね、やってもらったりしてます。そういったですね、レンタル品っていうかですね、月決めのやつもありますね。あと通信費ですね、これもですね、これはパッとイメージできるのはね、お店の固定電話ですとか、携帯電話なんかもですね、何割っていうことでこうお店の経費に組み込むことができますんでね、そういうのもあれば、お店の Wi-Fi 環境ですとかね、時々僕はネットの広告なのか通信費なのかどっちかわからんみたいな時にね、通信費の方に入れたりしますけど、確実にかかるといえば、その固定電話と携帯電話代でしょうかね、Wi-Fi なんかもやっぱお店にはどうしてもね、必要なものだと思いますんでね、そういった Wi-Fi 関係のものもやっぱりいりますよね。あとですね、ゴミ処理ですね、ゴミ処理にも当然お金かかりますんでね、そういったこともありますし、あと損害保険ですね、もしなんかこうお客様の大事なものを壊してしまったとかね、お客様がなんかお店のものを壊された時なんかもね、もちろんこう保険出ますけど、今までね、長いことやってました、このお店ではですね、1回だけ使ったことありますね、損害保険ですね。火災保険使ったことある。それは僕ね、ここのお店ぼや起こしたことあるんですよね、その時にね、保険ですごく助けられました、厨房が結構燃えましてね、そういったこともありましたですね。で、忘れてならないのが当然ね、家賃とかですね、駐車場代金ですね、あと人件費なんかありますよね。この辺がもう確実に毎月かかってくる経費ですかね。経費といえばですよ、もちろんその修繕費であったり、消耗品とか
ですね、まあ、旅費交通費とかですね、宣伝広告費、まあ、接待交際費なんかありますけれどね、それはまあ一応ねなくてもいけますんでね、それは入れてません。で、接待交際費なんかもこれランニングじゃないのでですね、はい、ここの中には入れております。確実に毎月かかるだろうと思われることを今ちょっとお店の方でですね、まあもちろんその国保とかね、税金関連個人で払うことはいっぱいありますけれど、もうお店でかかる経費っていうのはその辺ですかね。で、あんまり詳しいこと言えないんですけれど、まあ、ざっとね、うちがいくらぐらいかちょっと公開しましょうかね。水道代ですね、年間にだいたい、だいたいとか7万5000円ぐらいですね、水道代が。で、ガス代ですね、意外と安いですね、5万1000円ですね。月にすると4000円から4500円の間ぐらいですかね、はい。で、電気代がですね、だいたい40万ぐらいです、年間にですね。これあの、どうしても動力と電力というのがありましてね、やっぱこうちっちゃい電気とか電灯みたいなのは電気ですけどね、冷蔵庫とか、あ、じゃあ暖房、あ、冷暖房ですね、そういったものは動力になりますんでね、まあ、ちょっと、支払い口が、支払い口というかですね、2種類、電力、動力ということで引き落とされます、はい。あと組合費とかですね、まあ、これは言えないよ、これは店によってね、うちの商店街で言えばお店によって、ま、間口によってですね、金額が違ってきます。まあこれでも何千円かというところですね、まあ、そういうところでありましたりとかですね。で、おしぼりなんかが大体年間10万ぐらいですね。で、マットをですね、マットこう毎月に3回こう交換してもらう、このマット代が7万円ぐらい年間ですね。で、モップなんかもですね、もう結構年にするとバカならないですよね。年間3万5000円ぐらいになりますね、モップ。モップだけだったかな。まあそうですね。あ、モップとマットの会社は一緒だ。あ、そうだそうだ。あ、まあそんな感じでまあいろいろやってます。で、ゴミ処理なんかね、こっちは結構安くでやってもらってますけど、都会とかだったらね、結構高いんじゃないですかね。まあ、そこら辺もね、もしお店される人いらっしゃれば、まあ、検討されないといけないですよね。はい。まあ、ざっくりですけどね、一応ちょっと、うちのランニングコストについて紹介しました。はい。家賃なんかもね、うちの田舎の方では結構高い方です、まあ、広いんでね、まあ、これ仕方ないんですけどね、はい。まあ、そういったカテゴリーがいろいろねありますので、皆さんそこら辺を計算に入れながらですね、お店をされる方は毎月大体いくらぐらいかかるかということを計算されてみてはいかがでしょうか。というわけで今日はこの辺で終わりにしたいと思います。どうもご視聴ありがとうございました。